に勝利をもたらしてほしい。世界一回目の出場、26歳岸川誠也。叩いたストレート。3球目攻撃の岸川です。お気づいてくださいよ。カーブが出てます。内側に折るような感じですね。はい、ボールが沈むんですね。はい、曲がって沈むドライブです。はい、このラケットに当たりませんでした。強いですね。なかなかこのバックでカットを打たせるのか、フォアハンドで打ち合いにするのか、なかなか判断が難しそうですね。難しいですね。試合でした。非常によく曲がるギオニスのボール。拳を握ったギオニス、ベンチを振り返って声を出します。さあ岸川1点を追う。これも力のあるストレートへ。その差が2点となったところで、ここで日本がタイムアウトを取りました。石川、流れを変えたい。この最終ゲームの序盤です。その差2点、一息ついてベンチに戻りました岸川です。今プロスの最終ゲームの6本、はい、宮崎さんどうですか。そうですね、1ゲーム目勝った時のように、はい、もう1回バックを中心に攻めて、はい、軽いカット打ち、緩急をつけてやっていくという作戦に戻した方がいいかもしれませんね。はい、やはり相手が調子出てきましたから、はい、調子が出てくる原因というのはフォアハンドのドライブですから、はい、まあ、そこを多く打たせないようにする、はい、というのが重要じゃないでしょうかね。はい、特にこのレシーブの得点率もゲームによって高くているわけです。まあ、やはりしかし取ったゲーム、1ゲーム目3ゲーム目、まあ、当然ですがレシーブからの得点率が高いゲームでゲームを取れている。第5ゲーム、ここまではやや率が落ちています。さあ、ややフォアハンドへ相手のコースを多く狙っている岸川。今度はフォアへネットイン、バックへカットさせる。左右に振ります。また空いてる下回転。今岸川を見ていますと、フォアバック、フォアバックと打ち分けてる感じですね。そうするとギオニスの得意なパターンなんですよ、はい、バックカット、フォアドライブ、バックカット、フォアドライブ、はい、まあ、非常にその特徴が出やすい形になります。そうですね、はい、5対2となって最終ゲームエンドが変わりました。今度は画面向かって日本の岸川が向こう側、そしてギオニスが手前に来ます。岸川の場合、相手にカットされると1メートルが前に出ないとか、はい、ドライブされたら1メートル後ろに下がらないとか、岸川大変なんですよ。ミドルへオーバーです。この両方やられるんです、はい、今は相手の体の中心の方ですね。ですからバックカット、攻めるなら今のミドル、はい、バックカット、ミドル、あそこら辺ですよね。やはりそのバック側へカットをさせるボールを続けないというのは、本人がそこにあまり続けても取りづらいというふうに感じているんでしょうか。そうですね、ちょっと苦しいという面もあるかもしれませんね。石川のバックハンドがしっかりヒットしませんでした。日本は第1試合、水谷が取っての第2試合。さあ、こう一本ミドルへネットイン、ラッキーです。はい、ラッキーですね。ほんのわずかネットを越えました。はい、今は相手のバック側カット、その後相手のミドルへ打ったという流れでした。はい、今岸川突いた後に最後上げたでしょ。はいはい、回転が分かったんですね。もっと上げないとダメだっていうのは、ネットの先輩ですけど、すごい感覚ですね。はい、回転がオーバー。打ったボールに対してなかなかこの回転を合わせるのが難しいのか。はい、
もう少しねスピード落としてもう威力では抜けませんから相手下がってるんで、はい、